おお、こんがり。いただきます。うまっ。あ、この前よりうまくできた。あ、うまっ。銀紙はくっついちゃうな。入れなかったな。そしてこのパンにチャイが合う。ちなみに今回はこのグランドシートと、あとこのマットですね、これを使って地べたスタイルだったんですけど、荷物も置けるし、腰が全然痛くならないし、めちゃめちゃこれいいですね。いやー、最高の朝食、しかも昨日は吊るし肉ベーコンで最高の、キャンプ史上最高の夕食でした。もう大満足です。今回ですね、紹介した道具の詳細は、この動画の説明欄の方、下の方に、Amazon の URL など貼ってありますので、気になる方は見てみてください。このチャンネルでは皆様からの、リクエストもお待ちしております。こんなことやってほしいだったりとか、こんな企画ありよ、アイデアありよっていう方、ぜひぜひコメント欄の方に、アイデア、企画、リクエストをお寄せください。面白かったよだったりとか、これから応援してもいいよという方、ぜひぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。今回もご視聴ありがとうございました。また別の動画でお会いしましょう。パーマでした。バイバイ。最高だった。